Hey guys, it's Yasuka. Welcome back to my YouTube channel. 皆さん、こんにちは。Yasuka です。何でも質問コーナーとして皆さんにたくさん質問をいただいたので、それについてたくさん答えていきたいと思います。まずは、パーソナルクエスチョン、ベーシックのベーシック、私のプロフィールの質問からどんどん答えていきたいなと思います。すごい、私紙に書いて、こっちにも入ってるので。質問に答えていきたいと思います。はい、私は19歳でございます。今年20歳になります。 When is your birthday? September 24th, 1999。 はい、私の誕生日は1999年9月24日でございます。すごい、英語で質問してくれる人も多かったので、最初の質問はほとんど英語です。はい。 Where are you from? 私は福岡県出身で、高校入学と同時に東京に家族と一緒に上京しました。小学校6年間と中学校3年間は福岡で過ごしました。How tall are you? はい、私の身長すごい皆さんね、気になるみたいやけど、私すごい、生まれた時からでかくて、ずっと今まで。身長は170センチあります。靴のサイズは26センチ。すごいでかいけ、めちゃくちゃ探すの大変です。はい。Do you love Japan? っていう質問があったんですけど、 I love Japan. Do you play any sports? スポーツしますかっていう質問もあったんですけど、めちゃくちゃします。もう私小さい頃からスポーツ少女なので、最初小学生の時はジュニアバレーボール、バレーをやって、中学校の途中でミニバスケットボールに変更して、中学校はもうバスケ部でもうバリバリやってました。コーチもアメリカ人だったのですごいきつかったし、で高校は東京に行って、まあ、全然部活入る気なかったんですけど、まあ高校でまたバレーボールに入りまして、キャプテンもしました。でも途中で私留学行ったので、途中で引退したんですけど、はい、バレーボールして、今のアメリカの大学でもバレーボールしてます。高校では多分高校のバレーボールしてる人は分かると思うんやけど、全国大会春高っていうのがあって、私はそこで選手として出ず、審判としてよく出てました。なのでフジテレビで春高が放送されるときはたまにラインズマンとかでよく出てました、テレビに。はい。今はビーチバレーの世界大会のアシスタントっていうか、プロのビーチ選手が出る世界大会があるんですけど、それで通訳やったり、まあ、来年は、はい、オリンピックがあるんですけど、そこのビーチバレーボールのところでまたボランティアで通訳をする予定です。今は日本ですか？日本にいます。今は春休みですかっていう質問があるんですけど、夏休みです。私はファイナルは4月31日に終わって、日本に5月2日に帰ってきて、授業は8月26日から始まるので、もう丸5、6、7、丸4ヶ月休みがあるんですけど、私はバレーのシーズンが始まるので、はい、日本には7月末までいます。努力したら英語を話せますか？絶対話せます。貯金どのくらいでアメリカの現地に行きましたかっていうのがあるんですけど、貯金どのくらい、貯金はですね、バイトのしたお金は全部貯めてます。バイトしたお金で自分で一人旅に行くんですけど、その一人旅とかも別に韓国とかも3泊4日で1万円ちょっとで旅費とホテル代で行けるので、留学中の生活費は動画の広告料で賄ってるんですかとか、奨学金を使ってるんじゃないの、大丈夫とかいう、そういう心配の声とかもいただくんですけど、生活費とか学費は全部お母さんが払ってくれてます。奨学金なんですけど、奨学金は日本学生帰国から私は毎月借りてるんですよ、ローンで。毎月毎月振り込まれるんですけど、そのお金は一切1円も使ってません。その私がもう大学卒業する時にはもう一気にその借りたローンは返したいと思ってるので1円も使ってません。なのですごい、私は全部全て出してくれてるお母さんにすごい感謝です。動画の広告料なんかは そこまで賄えるほどもらってないんで、まあ、一応ありがたいことにもらってるんですけど、そこまではもらってません。はい。高校卒業してアメリカの大学に行くまで9ヶ月10ヶ月ぐらいあったんですけど、その時にもうバイトしまくって、で隙間さえあれば韓国行ったり旅行して、でセブ島の語学学校行ったりしたんですけど、私の家庭、おばあちゃんもおじいちゃんもお母さんもそうなんですけど、勉強のためならいくらでも出してやるっていう感じなので、すごい私は本当にありがたいなって
思います。すごい質問に来るのは、好きな洋画と海外ドラマ、もう王道なゴシップガールも好きですし、ハイスクールミュージカルなんて王道、もめっちゃ見たもん。ハイスクールミュージカル、あのちょうどうちが小学校1年生とか小学校2年生の時でめちゃくちゃ見ました。すごいディズニーチャンネル大好きで、ネットフリックスで今うちが見ようのはずっと見ようんやけど、ジェンダーバージンって言ってすごい面白いんですよ。フロリダのマイアミですごい話がすごい繰り広げられていく、すごい面白いネットフリックスのシリーズドラマなので、はい、皆さんも見てみてください。私すごい好きです。好きな洋画もう数えきれん。好きな洋画もうめちゃくちゃあるし、最近の私のねお気に入りの曲が Pretty Much っていうアーティストさんなんですけど、Would You Mind っていう曲も好きです。私 Pretty Much の最近私すごい歌うのが、まあ、アラジンがもうすぐ日本でさ公開される、もうされたのかな、じゃないけど、すごいアフニューワールドをめっちゃ歌ってます。私すっごい歌うの好きなので。高校前、大学前の英語力はどのくらいでしたかっていうのがあって、高校のオーストラリアに留学する前は英検2級を取ってました。で、大学、アメリカの大学入学する前は英検準1級ですね。 TOEIC は一切やったことがありません。で、TOEFL の IBT をもうめちゃくちゃ勉強してました。あのアメリカの大学とか海外の大学は基本 IELTS か IBT なんですよ。英検とか TOEFL は通用しないので、はい、あの留学したいと思った人は IBT とか IELTS を勉強することをおすすめします。なんか本当にね、ありがたいんですけど、体型維持方法、なんかスタイルが良すぎてやばいですって言ってくれる人もおるんやけど、もうそれはストレスためんことですね。うちもともと本当にもう食べることが大好きで、ちっちゃい頃から食べてよく寝て運動するっていうのがうちの生活スタイルで、ちっちゃい頃から。逆にストレスを持たないことかな。うちめちゃくちゃ昔細くて、本当に細くてガリガリで、で高校生入学したくるくらいからちょっとめちゃくちゃ丸々なって、今みたいなちょっと太った感じになってるんですけど、はい、私は別に今の体型でもいいなと思ってるんですけど、でもちょっとたまに引き締めたいなって思う時は普通にもう頑張って体幹トレーニングしたり、あとはでも好きなものは食べてます。普通に行ってる大学に日本人はいないんですかっていう質問あったんですけど、でも私の大学に日本人は10人、私含めて11人ぐらいいます。で、私のルームメイトも日本人です。今まで多分言ってなかったと思うけど、大学は大きいですかとか、留学生どのくらいですかっていう質問もあったんですけども、大学はすごい小規模です。600人、生徒数600人で、留学生がその半分ぐらいいるのかな。でも基本ビジネス大学なんですけど、基本みんなスポーツで賞金をもらって現地の生徒も来てるので、基本みんな部活だけしかやってない、ほとんどみんな。で、留学生はすごい、あのフロリダってスパニッシュ、南米、アルゼンチンとかブラジルとかチリとかメキシコがすごい多くて、なので多分私の大学の生徒の 70%、80% があのスペイン語です。はい、まあ、もちろんネイティブもいますけど、普通にアメリカで育ったけど家庭がスペイン語を喋るとか、そういう方も多かったりするので、すごいスペイン語だらけです、私の周りは。アメリカに持っていくべきもの、多分留学する人とかちょっと気になると思うんですけど、個人的に強いて言うなら、あの女の子は生理用品は持ってった方がいいんじゃないかなって思います。私アメリカの生理用品とかオーストラリアの生理用品一回つけたことあるんですけど、やっぱり日本のクオリティの方が高いし、ちょっとチクチクする感じがあります。おすすめの留学の国はありますか？もちろんそこはオーストラリアです。で、短期になるとセブ島もいいかなって思います。はい、セブ島すごい安いので、治安が悪いところもあるんで気をつけらないかんけど、セブ島もすごい安くておすすめです。就職したい企業はありますか？将来の夢は何ですかっていう質問も本当に多かったんですけど、全然そういうことは全然決まってないです。やりたいことを全部やってみたいっていうのがあって、なので自由がいいんですよ。だから企業にはあまり入らないかなって思います。自分で会社をやりたいっていうのもあるし、ビジネスをやってみたいっていうのもあるし、あとファッションも好きだし、なのでそういうことも仕事、自分の仕事にできたらなって思ってます。本当に一番多かったのが、彼氏さんとの馴れ初めが聞きたい、どうやって知り合ったのか聞きたいとか、あと外国人にモテるのはどうやって外国人の彼氏ができたんですかとか、
留学しようとしたきっかけは何ですか？あとモチベーションの保ち方とか国際恋愛についてとか、すごいその質問が多かったんですよ。で、私は彼氏とどうやって知り合ったのかとか、なれそめっていう動画はマディと私2人で皆さんに動画をシェアしたいので、皆さん私がアメリカに帰るまで待っててください。2、3ヶ月まだあるんですけど、それまで待っててください。すごい私2人でやりたいので、やっぱり1人じゃなくて2人でマディと一緒に話しながらみんなにシェアしたいので、どうやって付き合ったのかとか馴れ初めの動画は2人でやりたいと思ってるので、楽しみに待っててください。日本人で良かったなと思うこと、日本人で良かったこと、清潔感があることかな。うちのオーストラリアにおった周りの友達は1週間に1回しか髪の毛は洗わんけん、普通にご飯食べよって、もし今日髪洗ったんだみたいな友達が言ったけん、え、毎日洗ってないとって聞いたら、いや毎日洗わんよみたいな感じなんですよ。よく言われるのはアジア人って肌綺麗だねとか言われるんですけど、うちはねあんまりニキビが全然できん体質やけん、それは母譲りなんですけど、はい、良かったなって思います。1000人いた時の質問コーナーで長期のこととか留学費用を詳しく話してるので、こちらの動画を見てみてください。はい、はい、この質問が最後になります。外国人にモテるには、うちの周り男友達が多いんですけど、全員口を揃うっていうには、大きいおっぱいとでかいお尻と色がちょっと焼けてる肌、この3条件は絶対みたいです、みんな男の中では。はい、ということで皆さんの質問は答えていきました。質問もね150近くたくさん送ってくれたので、すごい本当にありがとうございました。すごい私喋ることとか好きで語ってしまうので、この質問コーナーで答えてない質問は後ほど他の動画でじっくり話していきたいなと思うし、留学しようと思ったきっかけなどはまた他の動画で、これからの動画で話していきたいと思うので、皆さん楽しみにしていてください。 Alright, that's it for today's video. Don't forget to subscribe my channel and give me a like. また次の動画でお会いしましょう。 I will see you guys again next one. Bye.